こんにちは、速稼塾の久保です。ちょっと風の音が大きいかもしれないですね。私の町をね、町っていうか村ですね、もう完全に歩いております。すごいでしょ。いつも部屋の中から放送させてもらってますけども、出ればこんなもんですよ。こんなとこでもね、インターネットが来てるんですよね。はい、改めまして、のっぱら畑、遠くに住宅地、それから田んぼが今ソーラーパネルに変わりつつありますね。まあ、日当たりはいいんでね、雨もあまり降らないですし、岡山と並んで、まあ一日の200数十日ぐらいが天気で、曇りの日もそんなに多くないみたいな感じかなと思いますね。まあこういうところに住んでると、まあ、いわゆる三密ってのに合いようがないですし、まあ、渋滞もなさそうでしょう。満員電車もありませんしね、まあ、いわゆる競争のほとんどがないんじゃないかなと思うんですよ。ちょっと100キロぐらい行くと広島市の中心部になるんでね、そこは結構忙しいんじゃないですか。でも隣の人も忙しいんで、相対速度としては結局同じかなと。ここら辺はね、一軒家もブワーンと土地が広くって安いんですよ。500万円以下の家って結構ありますからね。まあ穏やかなところで、どちらかというと空き家が目立つような感じですかね。ほら、人も全然出会わないでしょ。いないんですよ。まあ過疎ってほどじゃないんですけども、だいぶ人は減りますね。駅までも歩いてはちょっととても行けないですバスも通ってないですね、ここはね。バスが通る道路まではしばらく行かないといけないんで、まあ、もっぱらマイカーですね。あそこに見えるのが厳島神社です。ほら、あれ鳥居があるでしょ、赤い車の上の方、これですね。これ厳島神社って言うんですよ。まあ、あの宮島とはちょっと違うんですけども、ここは畑ですね。畑の向こうにソーラーパネル。のどかですね。という感じでね、隠居生活を送るには結構ふさわしいでしょ。これからもよろしくお願いします。めちゃくちゃ悪いんで、走るたんびにお金がばらまかれてるみたいなもんですね。エンジンルームから500円玉がチャリンチャリン落ちてるような感じです。で、1月2日はなんかその広島の方でもイベントがあるそうなんですけども、そちらはちょっとすみません、間に合わないんで、ご一緒できないんですけども、1月3日ね、ナイト2000フルレプリカで岡山をちょっと走り抜きますんで、私にとってみてはね、結構長い距離を走るんですよ。まだまだ運転慣れてないのと、自分でメンテナンスできるところが少ないんで、トラブルが怖いなと思いながら走らせていただきます。まあどっちにしてもね、このナイト2000がある限り、私もちょっとね、広島県の、まあ、マイケルナイトさんまで行かないですけども、
ナイキルマイトさんぐらいにねならないかなと思ってますね。いやーすごいですね、ちょっとねまたコンソールの方お見かけしてください。こんな感じになってます。でエンジンルームね、はい、ちょっと電話がかかっちゃってきちゃったよね。電話かけないでくださいね。電話かけてこられるとライブ中止になっちゃいますから、すいません。じゃあこんな感じでね、今日はちょっと出発しないですけど、ただエンジンをお正月なんで起動してみましたということでございます。ありがとうございます。